今回は朝倉みずきさんについてご紹介します。朝倉みずきさんに関するキーワードはアナウンサー志望、胸を揉まれて決意、趣味は分析。ちなみにバストサイズはアイカップです。それではキーワードを含めてご紹介します。朝倉みずきさんは2002年4月11日生まれの長崎県ご出身のグラビアアイドル、タレントの方です。現在は21歳です。これから無限大の可能性がありますね。素敵な声をお持ちの方で、中学高校と放送部に打ち込み、中学3年時に NHK 杯全国中学校高校放送コンテストアナウンス部門において長崎県で第1位に輝きました。高校でも今度は朗読部門で九州大会で優勝し、全国大会にも出場されました。高校1年から3年間はアナウンススクールに通い、テレビ局のアナウンサーを目指していたんだそうです。高校2年からは高校生平和大使という活動を開始され、大人の力を借りない国際協力、地方創生の活動を代表者として取り組まれました。この時期には諫早市役所で食べられる諫早市ライスを考案されました。積極的に様々な活動をされていたんですね。コロナ禍となった高校3年時点からモデル活動を始め、ヴィレッジヴァンガードのモデル撮影で上京した際に事務所からスカウトされたんだそうです。上京したタイミングでスカウトなんてシンデレラストーリーすぎますね。現役女子大生としてアイドル活動をする傍ら、ミスマガジン2020ににエントリーし、ミスヤングマガジンに選ばれました。その年のヤングマガジンにはミスマガジン2022として表紙を堂々飾りました。この時にご自身の外見に関して、一度も剃ったことのない眉毛とパッチリした目と胸がチャームポイントですと語っており、バスト98センチで身長150センチという愛らしいフォーマンボディがヤンマガ読者を釘付けにしました。グラビア撮影の際に、彼氏の周りにはいてほしくない女の子を目指しているとも語っていました。また同じグラビアの友達からは、ミスマガメンバーといる時はサバサバしているけど、カメラの前に立つとあざとかわいいと評しています。またこの大学生の時期に塾講師のアルバイトをされていたんだそうです。カナダやラオス、シンガポールなどに留学にも行っていたそうですよ。当初は水着グラビアに抵抗があったんだそうですが、憧れの存在であった戦慄かなのさん、トンチキサキナさんに会った際に胸を揉まれ、こんなにいいものを持ってるならグラビアやった方がいいよ、いつか一緒にできたらいいねと助言をもらい、活動本格化の決意に至ったんだそうです。急に過激なエピソードが放り込まれましたね。大癖がある名前の憧れの存在が飛び出しましたが、戦慄かなのさんとトンチキサキナさんという方々は女性アイドルユニットファムファタールのメンバーの方で、完全セルフプロデュースなんだそうです。特に戦慄かなのさんについては、2023年5月に意味深ツイートをしてネット民を少しざわつかせたことで有名になりました。朝倉さんご自身も2022年4月にガールズタイムというユニットのメンバーとしてアイドルデビューしていましたが、ミスマガジン2022のベスト16に残り、ミスマガ関連の仕事が増え、アイドル活動との両立が難しくなったことにより、2022年8月にグループからの卒業を発表しています。趣味は推し活、ゲームで特技は歌、ダンス、裁縫、朗読なんだそうです。コスプレや VTuber などにも興味を持ち、ポケモン、スプラトゥーンなどのゲームが大好きだそうです。 YouTube ではデッドバイデイライトなどの実況プレイもしています。自身もアイドル活動をする中で、ビッシュなどのアイドルの推し活にも熱心です。分析することが趣味で、ミスマガジンの審査にあたって SNS の過去のデータ分析をしており、グラビアの研究のためにコンテンツを視聴して学んでいたそうです。目標とする人は先ほどのトンチキサキナさんと沢口愛香さんです。沢口愛香さんについては過去の動画でもご紹介していますので、ぜひご覧ください。自分の顔で唯一好きなところは目なんだそうです。高校2年生までは F カップでしたが、2023年時点では I カップに見事に発育されています。 TikTok ではカジュアルな私服姿や部屋着での可愛いダンスであったり、胸を強調したコスプレや太ももの奥が見えそうなセーラー服姿、グラビアのオフショットなどを披露しています。長崎から上京して憧れのアイドルとツーショット撮影をしている様子や、150センチ50キロのデブが被写体になった結果と称してビジュアルが垢抜けていく過程も公開しているので要チェックです。
朝倉瑞希さんのことが気になった方は概要欄に SNS の情報などを載せていますので、ぜひ見ていってください。それでは次の携帯の方の動画でお会いしましょう。ご覧いただき本当に本当にありがとうございました。